ちは、宗像応援大使のあんちゃんです。今日もよろしくお願いします。今日はですね、また視聴者からリクエストが来ました。今日はアメリカのトイレと日本のトイレの違いについて話してくださいっていう依頼でした。だから今日はそのトイレの話をしようかなと思っています。まず私ね、20年ぐらい前日本に来た時にすごいトイレのカルチャーショックが半端なかった。まずね、私の一番最初のアパートはすごいなんか古くて1万円ぐらいの家賃だったんやけど、すごい古いあのちっちゃいアパートだったよね。で、その和式のトイレがあって、で、そのなんかナフコとかホームセンターに行って、そのなんていうかな、アダプターみたいなプラスチックな上の部分だけを買ってで置きましたよね。で、外に行ったら、その時もどこ行っても和式のトイレがあって、で、私ね、ずっとね、不思議に思ったことがあった。いや、なんでトイレットペーパーは私の後ろにあるのっていうことでした。不思議だなと思って。で、友達に聞いてみたら、あなたね、トイレの向きが違うやって教えてくれたんよね。その、トイレットペーパーはね、自分の前にはあるはずなんだけどね、向きが違うからね、そうなってんのって言われたから、相当恥ずかしかった。やっと1年経った頃は正しく使えるようになりました。だから、自分が当たり前だと思ってることは当たり前じゃないっていうね、あの外国人にとって、それをね、絶対覚えとってください。で、もう一つびっくりしたのは、そのワッシュレットがあること。アメリカでほとんどワッシュレットを見ない。もう本当に贅沢で、お金持ちしかないようなものだから、こっちに来ても普通にワッシュレットがあることはすごいびっくりした。で、もう一つのは、その、公共のトイレとかでね、結構ね、その、下までドアがありますよね。床までドアがあって、全然隙間も空いてないよね。もう完全に中が見えないよね。でも、アメリカの公共のトイレではね、下もこんぐらい空いてますよね。ドアから、床まではもうここぐらい空いてます。そして、そのドアと壁の間にもこんぐらいの隙間が空いてますよね。だから、頑張ればね、中見れるんよね。なんか恥ずかしいことにね。で、私の子供はね、日本で生まれたんだけど、アメリカに遊びに行った時にね、アメリカのトイレは見たことがなかったからね、買い物に行った時に、全然知らない人が履いてるトイレにちょっと覗いてみたんよね。おー、ママすごい、これ見て、このアメリカトイレみたいな感じで、で、中に履いてた人に、ね、相当怒られたんですよ。いや、すいません、私の子供は、みたいな感じで、私もすごい謝ったんですけど、それは多分日本人はびっくりすると思います。結構ね、下もその横の隙間も空いてるから、結構ね中見えるから、すごい恥ずかしいことだと思います。で、基本はね、トイレットペーパーは、まあ、ないところもあるんだけど、でもアメリカでも日本でも結構どこ行っても、トイレットペーパーがあるけど、でもまだないところはやっぱりたまにあるよね。で、一番びっくりしたのは、日本のトイレは石鹸が置いてないところが結構あるんですよね。でもアメリカは大体どこ行っても石鹸が置いてあるから、それはすごいびっくりした。ということは、今日のトイレ講座が無事に終わりました。勉強になりました？結構まあ診断トークだったんですけど、今日はアメリカと日本のトイレについて、の違いについて話しました。どうだった？勉強になった？また話したい、テーマがあってば、ぜひ遠慮なくはコメントしてくださいね。ありがとう。